バニラスカイ。女の子はいつでもヒロインになれるな。ハピです。 FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんばんは。鹿児島県より世界中に音時間発信しています、シンガーソングライターのようこです。先週のバニラスカイ、急遽ね再放送を放送させていただきました。楽しみにしてくださってた皆さん、ごめんなさいでございます。まあね、このご時世いろんなことがございますから、皆さんイレギュラーなことあると思いますからね、くれぐれもねバタバタしすぎて怪我をしたりとかね、あ困ったってことがね倍にならないようにお気をつけくださいませ。ようこはですね、今夜は皆さんとイチャイチャお過ごしできるのを楽しみにしておりましたんで、いつも以上に受け止めてくださいね。よろしくお願いいたします。あっという間に8月が終わってしまいますね。来週の放送ではもう9月1日、ね、暦ではもうがっつり秋にね入っちゃいますけれども、私ね夏の思い出今年いっぱいありました。おかげさまで本当ね嬉しい限りです。夏祭りもね3本歌うステージをいただけましたし、7月は7月でねセントラス天文館というね鹿児島の天文館繁華街にありますね新しいもう商業施設でね、そこでもライブを4本かさせていただけましたしね、もうコロナ禍のねもう心配は尽きないですけれどもね、鹿児島すごい数ですもんね。私も手洗いうがい、そして帰ったらすぐシャワーを浴びるようにしております。マスクはもちろん外さないようにしておりますし、まあ、必要ない、まあ、外食も避けてはおりますけれども、まあ、もともとねうちは外食はあんまりしない家なのでね、まあそこら辺はあんまり日常と変わらないんですけれども、とはいえねよくしていただくお店の方々にねみんなで挨拶に行きたいなとかご飯食べに行きたいなと思いますけれども、まあ、そこはねきちんと感染症対策をしてね行っておりますが、皆さんもね引き続きご家族で移動される時もね、お友達やそして会社の方とかねいろんな方と行動される時しょうがないです、もう共存するしかないので一緒にね上手にうまくやっていきましょう。20日土曜日は鹿児島で一番大きな花火大会、1万5000発も花火がね上がりました。鹿児島の夜空をねとってもね素敵に彩ってくれました。でそのサマーナイト花火大会ありましたが、私はそのサマーナイトの花火を横目で見ながらね2ステージ掛け持ちさせていただいておりました。吉田という場所と天文館、ね、2箇所はしごライブだったんですけれども、もう何より嬉しかったのはね2ステージ一緒にね楽しんでくださった方がいらしたこと、わざわざね遠いところをね移動してくださり本当にありがとうございました。そしてスタッフの皆さん、今回もいっぱい助けてくださりました。もういつもねイベントとかライブとかもスタッフの方々のねもうなんていうの手厚いお心遣い、もう感謝尽きないんですけれども、もうね目に見えることだけじゃないんです。だからねありがとうを全ての方に言えないのが悔しいくらい、いつもね現場でねそういう思いをしているんですけれども、今回はね1ステージ目が終わった後にまあ距離的にはね近いは近いんですけれども、移動距離最短で40分ぐらいかかるので、まあ、それでお次の現場遅れてはいけないということで、1箇所目のスタッフさんがね私以上に「ようこさん急いで移動してください」みたいな感じでね、もう駐車場を出る時にはちょっと距離があったので国道まで原付自動車原チャリでね前を誘導してくださって、すごいVIP待遇だねってね横チームびっくりしながら移動させていただきましたが、予定よりおかげさまでね30分早く着きました。もうねその後のねお手本館でのライブもめちゃくちゃ楽しかったんですよ。もう超楽しかった。でね私そんな感謝の気持ちを込めてねまず1曲目、今日もこのラジオを通して皆さんの幸せを皆さんの平和を願っています。陽子でキサンダハグ。
こを切り取っても好きがいっぱい君との毎日を綴る僕のカレンダー些細なことで喧嘩をするよりもニヤニヤしちゃうよこのまま時間が止まればいいのに君を思うたびに涙が溢れてくるいつの間にか泣き虫な僕たちは強くなるように抱きしめ合うんだこの広い空の下に愛を伝えたい君がいるいつでも心は抱きしめ合っているからちっぽけな自分を奮い立たせる愛言葉は明日を変えていくために必要な愛聴きいただきました曲は陽子でキス&ハグでした。キス&ハグはね今英語の歌詞にして発信していきたいなと思ってねちょっと動き始めているところです。ラジオをね聞いてくださってる方はいつも陽子を応援してくださってる方々ばっかりです。なのでね一番最初に報告するのはこのバニラスカイといつの間にか、まあ、当たり前なんでしょうけれどもねもう決まっておりますね。キスハグまあ、母からのねアドバイスもあったんですけれども私もね何かかしらこの曲を世界中に発信したいなと思ってたところにあそうかシンプルにこの歌詞を英語で歌えばいいんだっていうことにね、気づきましてちょっとねこの自分の曲をね英訳して皆さんに届けたいなと思ってます。でこの曲は7月も8月も歌うたびに多くの方が足を止めてくださります。キス&ハグ気のせいかなと思ったけど嬉しいことにね一番新しい陽子の曲が皆さんの足を止めるということは皆さんに何かしら共感していただけるということなんだなと思うと嬉しい限りです。なのでねいつもこの曲を歌うときは皆さんと皆さんの大事な方の笑顔を勝手に思い浮かべなんなら最近ね日本国内のもう日本国民の笑顔はね想像しながらこの曲歌ってました。それじゃやっぱり足りない世界平和じゃないと地球平和にはならないんだというね宇宙規模での愛を歌う陽子はね気づいたわけです。なのでこの曲をね世界に届くように発信したいな。じゃミュージックビデオどうしようかなとかねさあさあいろいろね陽子は頭の中で思案中でございますがとにかくね人が共感する愛情って一緒だと思うんですよ ね。もしかしたらこう手をつなぐっていう習慣がバチ当たりになる国もあるかもしれませんね。なので、まあ、そういうところももしかしたらあるかもしれないけれども手を差し出されたら手をね差し伸べたくなったりとか出したくなったりとかこういろんなね言葉がね伝わらなくても言葉ではつながらなくても気持ちとかこうとっさな行動でねきっといろんな人たちはつながっていけると思うのでひとまず英語圏が多いので英語で、はい、チャレンジしたいなと思っておりますよ。今日はですね何かテーマを設けて話をしたいなって思った時に、ラブソングという言葉にちょっとついてねお話をしたいなと思います。皆さんはラブソングといったらどんな曲思いつきます？よくはですね中学生の時恋をしてその時にサザンオールスターズさんの真夏の果実に出会いましたね。であの歌詞はねだいぶ大人な歌詞なんですけれどもすごくシンプルなサビの歌詞繰り返されることによってなんか切ない恋がさ自分のこの言えない感情が現れるみたいなああいうね気持ちいくつになってもやっぱり涙が出るくらいね名曲だなと思うんですけれども、まあ、私ね家族によくね言うんですよ、まあ、うちの子とかさ BTS が好きとか嵐が好きとかね皆さんにねいつも聞いていただいておりますが、まあ、陽子はね誰推しとかはないんですけれども
まあ最近のね音楽との向き合い方はやっぱりどんなライブでも生で見るっていうのがねやっぱいいなって思うんですよ。もう気持ちがわかるから、でメジャーアーティストだからいいっていう判断は私にはないです。もう失礼ながらやっぱりねフォローしてくれる人がしてくださる方が多いとやっぱりメジャーにはなるんでしょうけれども、かといって必ずしもねいいとは限らないですよ。もうこの間もねサマーソニック、まあ、言っていいのかな、なんかフェスとかでさ、このアーティストがこういう立ち振る舞い、こういう風にお客さんを盛り上げたから良かったっていう記事とかね、もちろん反対にねどうなのかって言われる言葉もあるでしょうけれども、私が目にしたのはこのアーティストはさすがだなっていう記事を目にして、あそうなんだよって、音楽ってねってこういうところでこういう楽しみ方ができる人こそ、ね、本当のプロフェッショナルなんだよねっていうのをねちょっといろいろ感じた記事を見ましたけれども、まあとにかく私はその今ハマっている音楽との付き合い方っていうのは、まあ、吹奏楽なり合唱なり、そしてレゲエとかね、そう私のジャズとか私の発信しているジャンルとは違う音楽でもクラシックとかね、とにかくいろんな方が音楽好きな方がプロフェッショナルだけでなくて一生懸命表現されている演奏している音楽と向き合っている時間、音時間に私はもうとても魅了されるので、もうその時間が今私の癒しになりますね。でね、まあとはいえ大好きなアーティストって言ったらもうサザンオールスターズさんなんですけれども、そうそうサザンのねライブをいつか見ることができたらもうずっと泣いていられる自信があるといつも家族に言っておりますが、まあ今ねこうカバー曲のアルバムを作るためにラブソングをね買わさせてくださいってね、サウンドプロデューサーの石井さんと一緒にいろいろしているんですけれども、準備しているんですけれども、まあね大手のね事務所さんとかねレーベルさんとかね音楽出版社の方々とのやり取りを石井さんがしてくださってるのを私もこう関わることができて、まあ一言としてねあ嬉しいなって思うんですよね。そうそう、まあちょっとね一つね嬉しいお仕事もね決まりまして、まだそれは告知できないんですけれども、告知できるようになったらもう一足早くバニラスカイでもう興奮してるバニラスカイでね皆さんにお伝えしたいと思っております。まあね、ラブソングとの付き合い方っていうのはとっても私は見直してるタイミングでもありまして、まあ、それはねこの後ちょっとお伝えしたいなと思います。ではね、陽子の中のラブソングといえばこの曲だろうという曲を今夜はお届けしたいと思います。陽子の中の切ないラブソングといえばピースオブハートかなと思うので、こちらをお聴きください。それではお聴きください。陽子でピースオブハート。朝焼けを映したあなたと肌寄せ合い、言い訳を探し空を見上げた。あなたと歩む日々はどんなに素敵だろう、そう思うたびに目をそらす。色のない朝を繰り返し見つけたものは、無邪気な笑顔と変えられぬ想い、すべてを壊して初めて風が誘うから、もう少しだけ言い聞かせて委ねてみるの。別れも出会いもあなたへと続く一つの奇跡になるはずだから、で
は溶けてく遠くなる体温に包まれるたび失ってく綺麗な言葉を並べて過ごしていても用語で Pieces of Heart でした。この曲のね、最後のギターソロ、ギターソロじゃないんだよ、ギターがさ、歌にこう掛け合ってる感じ、あのギターソロ化してるなって私はいつも思うね。それだけでなくて、そうじゃなくてやっぱりその、ドラムだったり、やっぱりベースだったり、ライブ感とかっていうのはね、まあライブ空間のかっこいいバージョンは、僕の新しいアルバム収録されていますので、ゆっくりゆっくりと思います。で、ノアさんのラブソングというのがテーマとなっていっぱいになるんですけど、ちょっとこのラブソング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 のあんなに社会が苦手だった女が楽曲とか、まあね、歴史背景あっての表現力かなっていう注目の仕方もし始めたっていうのは、まあ、だいぶ私も大人になったなと悲しいけれども大人になったなと思ってしまうところではございますけれども、皆さんラブソングといえばどういう曲を思いつきますかね。まずはあのラブラブラブとかもタイトルからしてラブがいっぱいで、ラブラブ愛を叫ぼう愛を呼ぼうってね、みんなでねそういう素敵なねフレーズ歌える、シンプルな作りとかもあーいいなーって。このラブソングこそ歌う側の気持ちだけじゃなくて、リスナーさん、そしてこの曲を大事にしてくれるであろう人を想像して、ちゃんとおもてなしの気持ちがあるラブソングだなとかね、そういうことも思ってしまいます。皆さん的にはさ、何気なくあこの曲好きだなと思ったら、売れたな、私が売れる曲見つけたのよみたいな方もいっぱいいらっしゃると思うんですけれども、まあその通りですよね。多くの方に支持してもらえる楽曲はやっぱり売れますよね。私も最近歌詞書くときに自分の側では書かないようにしてるんですね。この表現をしてどれだけの方の代弁ができるかなとか、まあ、ラブソングってみんなあのそれぞれに恋愛だったり家族愛だったりね、歴史愛だったりいろんなところに愛情を持っていらっしゃるでしょうから、まあ、そこを自分がね作るためにはと思って歌詞書くんですけどね。まあ歌う時もそうですよ。皆さんのことを思って歌うんです。例えばね、愛してるっていう言葉も愛してるってね、こう叫ぶように歌った方が伝わる時ももちろん同じ曲の中でもあるでしょうし、ささやく愛してるよみたいな感じの愛してるの方が伝わる時もあるでしょうし、メロディーは愛してるみたいな感じきちんとこうさ定まってても、そのメロディーを無視して愛してるっていう風にあのなんていうのかなこう語りかけるかな、ように伝えた方が伝わる時もあるでしょうしねとか思いますけどね。
まあ、こう見えてね、陽子はね、こう聞こえてかな、あの陽子口下手なのでね、この口下手な陽子は、まあ、このラブソングを歌うことで自分の心の中を表現できてるな、ね、そういう気持ちになりますね。では今夜の最後の曲は陽子で Beautiful Days、 お聴きください。聞こえてくる確かな声、イメージで作られては壊されてしまう世界に、正しいことは何、答えはどこにあるの、どれだけ叫んでも届かないなら、わからないなら変わらないなら、あなたがいる未来は満たされて穏やかであるようにと、みんなが同じように星に祈るでしょう。それなのに何一つ変わらない、全てではない、空を見上げて心を強く、悲しみさえ力に変えて。バニラスカイは皆さんのメッセージやリクエスト大募集しています。宛先は797@fmginowan.com、 797@fmginowan.com、 バニラスカイ宛てにお願いいたします。来月になりますね。9月4日はたけちゃんといって、石井さんともね、ギタリスト仲間といいますかね、私もお友達としてね、よくしていただいてますギタリストのたけちゃんの還暦バースデーライブがウィッキーズで行われます。天文館にありますウィッキーズハウスというライブハウスでございますが、そちらでゲスト出演いたしますので、よかったら遊びにいらしてください。そして10月1日キャパルボホール鹿児島で一番大きなライブハウスで、もちろんね、あの私も歌いますけれども、イッシージャムナイトを開催でございます。先週じゃなかった、ごめんなさい、もう去年になりますね。去年のイッシージャムナイト1回目に引き続きメンバーはちょっと増えてね、楽しく音時間発信しますので、そちらもイッシーさんのねギターに魅了されに遊びにいらしてください。ヨーコ、そしてシノンもねちょっと面白い作戦ね、もう来た人しか見れないっていう面白い作戦を立てておりますので、シノンにも注目されてくださいね。そしてヨーコ、10月22日決まりました。地元、私のねふるさと鹿児島県志布志市志布志町にあります島津楽器のキュレオホールにて、もうスタンディング約200人くらいは入るというね、大きなライブハウスがあるんですよ。そちらでなんと初のワンマンライブ決定でございます。ドラム、ギター、ピアノ、ベース、ねえ、なんとフルバンドで贅沢にも歌わせていただく陽子の音時間の夜でございます。ぜひ10月22日鹿児島の志布志市に遊びにいらしてください。お願いいたします。皆さん、あっという間の音時間ではございましたが、今日ねラブソングについてと話しましたけれども、
まあとにかく私は昔はね、ラブソングは聞くものだ、そして涙を流すものだという感じでございましたが、いつの間にか陽子はラブソングを発信できる人になりまして、そうした時にいろんな愛の形に出会うと、今陽子の楽曲20ちょっとありますけれども、全然それじゃ足りないなと、いろんなアプローチが必要だなっていうのにね、もう直面しております。なのでこれから先もね、いっぱいラブソング発信するので、ぜひぜひ受け止めてください。では今週1週間も皆さんめちゃくちゃハッピーでいてくださいね。ではまた来週、せーの、バイバイハッピー。